もう使わない。これまで20年の捜査ですでに5人もやられてる。向こうがこっちに送り込んでる可能性もあるからな。最新のシェンクーの勢力図だ。奴ら新たにロシアにまで勢力を拡大してる。アジア中を食い物にするシェンクーはまさに日本の恥だ。シェンクーにこれ以上のやりたい放題を許してはならない。一日も早い壊滅が我々に課せられた義務である。絶対に失敗しないはずの取引がまたもろていた。この中の誰かが警察と通じている可能性が高い。お前ら本当に分かってるだろうな。我々シェンクーを裏切ったらどういうことになるのか。全員携帯を出せ。携帯出せ。おい出せ。おい出せ。もう一個も出せ。おい。おい。やっぱり。私は未開封国だぞ。留学生です。バッ。吉野食堂。食堂が何だよ。しかも携帯で。はい、出前専門和食の吉野食堂担当の上田ですが。出前専門和食だと。おかげです。ごめん、タバコやめちゃってさ、悪い。はい、どうぞ。一回コールしてもう一度かける。単純なルールだが決めておいて正解だったな。なぜ着信履歴を消しておかなかった。お前最近気が緩んでるな。一体どうしたんだ。3年も潜っていまだ使えないチンピラ止まり。正直焦ってます。あれだけの組織、上に上がるのは簡単じゃない。覚悟の上だったはずだ。おい、押収した覚醒剤の成分を調べたところ、最近西麻布近辺に出回り始めたもので一致した。龍吾が経営する店の近くだ。もし龍吾が少しでも絡んでいたら、これまで引っ張った下っ端とは訳が違う。偽札作りも噛んでるに違いない。薬で引っ張り、そこからシェンク全体の強制捜査に踏み切れる。何としても風間龍吾に近づき、薬の証拠をつかめ。息子に近づくんですか。なんだ、
自信がないのか。いや、やりますよ。けどその代わり風間隆一郎の調べは俺にやらせてくれると約束してくれますか。ダメだ。ダメ。どうしてですか。24年前お前の親父さんと桜刑事一家を殺したのは隆一郎。あの日隆一郎はソウルにいた。それに隆一郎の左肩には傷跡があるらしい。だがもうとっくに時効は過ぎてる。終わった犯罪だ。我々警官の使命はあくまでシェンクを潰すことだ。それ以上でもそれ以下でもね。個人的な感情は捨てろ。あんたそのセリフをたった一人残されて生きてきた俺の袋の前で言えるか。お前の親父は立派な刑事だった。生きていたら俺と同じことを言わせた。あんたには何でも分かんだな。匠、먼 친척 아주머니가 하던 가게야? 되게 지저분하다. 온다든지 반년도 더 돼서 그래. 어? 그래도 살 수 있어. 네자네자다지 거기 야르노? 양다다지 거기 야르노? 아, 두 사람은 한국 사람이에요? 네, 맞아요. 아, 가게 하루 때는 우리 예쁜 야채로 써주세요. 가게 할 생각 없어요. 무아이소나 거네. 이장, 가와이케레바. 니야케텐자나니요. 앞집 사람들 성격 좋아 보이지? 재미도 있고. 그래도 일본 사람들은 너무 쉽게 믿으면 안 돼. 언니, 아르바이트 다녀올게. 지도 가져가? 길 잃어버리면 안 돼? 가져가. 걱정하지 말고 자. 됐어. 언니 갔다 올게. 조심히 가. 어. 이야, 삭. 昨日モグラ探してマジでビビりましたよね。
ほら、そういえばなんでああいう時って自分は何もやってないのに思わず俺がやりましたって言いたくなっちゃうんですかね。ならない。あれ、俺だけですか。お前だけだよ。ちなみにパワーは誰がモグラだと思います。見つけたらちょっとは出世できるかな。出世？出世ですか。ウーロン茶。またウーロン茶って。たまには飲みましょうよ。マスター、私はウーロンハイで。はい、すいません。